あの過去のね、キャストの方から、はい、まあね、山崎君もそうですけども、はい、あの窪塚君とかね、はい、まあ、過去のキャストからの居酒屋でちょっと、話すんですけども、そこでまあちょっとこういう学校があるんだけどちょっと先生どうなのっていうところを、受けるっていう話から、そこからスタートするんですよね、はい、今ちょうどお話出ましたけども、うん、その98年版の、はい、GTO のメンバーとも久々の共演ということでしたけども、かつてのメンバーへの思いみたいなのってはいかがでしたか。いやもう本当に何だろうね、26年ぶりだったので、本当に26年ぶりなんですよ、はい、だからなんか本当に不思議な感じはしたんですけども、はい、どうだ、その、はい、過去メンバーではなんか飲んだりとか、なんかご飯食べ行ったりとかしてるんですか。はい、僕ら生徒は あの後以降もずっとまあ仲良く、はい、ここまで来てたんですけども、あ、はい、で、僕その GTO の後にも反町さんと一緒にドラマをやられたじゃないですか、はいはい、ダブルスコアという刑事のドラマ、はいはい、あの時も僕おさむっていう役だったんですけど、はい、反町さんがもうずっとマサルって間違えるっていうGTO の時の役目までも言っちゃうっていう、だからやっぱり26年ぶりなのかなってやっぱ思いましたね、僕もね。いやいや、だから本当にもうなんか、でも本当に、はい、ね、まあ、過去のキャストの方、はい、まあ、藤木さんもそうですけどね、皆さん、小栗さんもそうですけども、はい、池江淵君もそうです、みんなそうですけども、本当に皆さんにこうやって出てくださって、まあ、今回こうやってね、はい、そのリバイバルをやるっていうことで、どういった形でね、やっぱり、まあ、出演していただくのかっていうのがありながらも、まあ、やっぱりみんながいい形としてね、はい、出てほしいなっていうのはありましたし、またやっぱりそのファンの方、この GTO を26年前に愛してくださった、本当に見てくださった人っていうのが本当たくさんいるので、その期待に応えたいなっていうのがありまして、だから本当に皆さん出てくださって本当に感謝をしてます。いえいえ、ありがとうございます、まあ、そんな GTO リバイバルなんですが、先日ですね、反町さん、僕たち、はい、98年のキャストとですね、はい、ズーム同窓会なるものをやったのを覚えてらっしゃいますでしょうか。はい、覚えてますよ。覚えてますか。これは番組ですね。そうです、はい、実はですね、あ、モニターに出るかな、あ、出ました。実はこの4人で、反町さんと窪塚洋介、小栗旬、山崎裕太で、毎週火曜の夜9時、火曜日の放送のアンタッチャブル TV の企画の一つでズーム同窓会というのをやりまして、いろんなエピソード出ましたよね、過去の。これ1時間ぐらい喋ってました、スタジオに八木さんと。じゃなくて、あ、これですか、このズームの時ね、1時間20分喋ってました。そんな喋ってたんだ。しかも朝9時から、まあ、なんか4人で言いたいことを言うっていう、はい、感じでしたね、はい、思い出を振り返りながら、はい、ちょっと言いたいことを言いながら、まあ、それをちょっと番組にしてもらうみたいな感じだったんですね、はいはい、でスタジオの方に僕と八木さんとね、はい、来たんですけども、すごい内容になってました。本当はい、見たらで、いろんな検証とかもありまして、ポイズンが今回泣き止むとかね、はい、泣き止むっていうので、新しいのはどうだとか、今回の新しくリメイクされたポイズンで泣き止むのかとかいろんな検証もありつつですね、はいはい、いやもう本当にこれ窪塚洋介飲んでるのお酒じゃなくてお茶ですけどもね、はい、なんかちょっと彼が持ってるとお酒っぽくなっちゃうんですけども、本当にこうざっくばらんに4人で会話させていただいた模様がですね、3月19日の火曜夜9時にアンタッチャブル TV の方で流れますので、ぜひ皆様ご覧ください。よろしくお願いします。